はい、それではですね、ここからは、四季報イベントセミナーの、7日目から9日目の分、3日分まとめてですね、15銘柄、紹介していきたいと思います。えー今週の、マーケット見通しに関しては、明日の朝ですね、放送いたしますので、あらかじめご了承ください。よろしくお願いいたします。まあ、現時点から見ると、悪い方には流れないんじゃないかなと思うんですけど、まあ、ちょっと注目される受け止め方がどうなのかっていうのは、ちょっと不透明な部分が多いんですが、まあ、この内容がどう捉えられるかどうかでしょうね、おそらく。悪い方には捉えられないと私は思ってるんですけど、ある程度織り込んでいる節はあると思いますんで、G7 ですね、財務省会合で、最低法人税率を15%以上で合意といった報道ですね。まあ、巨大テックに標準と書いていますけど、でもこれに関するその合意するんじゃないかという報道に関しては、もうこの時間帯に流れてるからですね、すでに。ここ、0時33分、5日のですね。ですから、まあ、これから考えれば、まあ、とりあえずは先物の反応もちょっと見てみたいなとは思いますし、ウィークエンドウォールストリートもちょっと下がってはいるからですね、ハイテクにとって不利になるのかどうかというところ、ただ全体からすれば、今の物色の矛先っていうのは、特に日本株は自動車関連のところに集中している部分もあるし、で、自動車関連から、その他の、電子部品やいろんなところに、発生していっているような格好でもありますんで、まあ、このあたりに関しては、おそらく私は限定的じゃないかなというふうに、考えていますが、とりあえず今日に関しては、四季報のサプライズ銘柄を、お話ししたいと思います。まず一つ目からいきましょうかね。先週末ですね。とりあえず7日目は、コメントはしているんですけど、とりあえずやっときましょう、改めて。2788、アップルインターナショナルですね。これに関して業績の推移はもういかにも平凡で、この中古車、いわゆるここにも出てると思いますけど、世界的な半導体不足による、新車生産の遅れは中古車需要に追い風と、出ていますけど、でも中古車今買ったとして、それを電気自動車に行こうという流れがあるのに、だから中古車に行くっていうのは、その、買購入する車の対象も限られるから、どちらかというと私は大したことにはならないと見てるし、一時のものなんで、物色としてはもう、ある意味対象外ですね。短期筋のあたりに乗っからなくてもいいんじゃないかっていうのが基本的な考え方です。もうそのあたりに関してはすでに材料として出てる部分もあるんで、ある程度その部分が織り込ん、推移があるからこそ、この一時の推移もあったんですけどね、5月の20日以降からですね。ですから、まあ、そのあたりが意識されてる割には株価のパフォーマンスは大したことないし、業績の推移についても、2日の日に更新してる数値と31円でしょ、さほどの変化ないからですね、これをポジティブに考えるのは私はいかがなものかなと思いますんで、これ×。青色にしなくてもいいけど赤色にする必要もないってやつですね。三筋。これはもう、出来高自体がもうそもそもということですので、なんで、取り上げなくていいってやつですね。一応業績の推移に関しては、2日の日の予想の方については181円、22年6月期ですね。で、今回の指揮法のサプライズに関しては、189円と出てますので、まあ、さらに一段と上振れっていうのが期待できそうではあるんですが、出来高がもう500だったら話にならないからですね。何かあった時の有事の際の対応が、
今のように過剰流動性に満ちていて、いろんなものが物色される流れにおいては、こういった出来高が少ないところにも妙味ありそうですけど、でも業績に妙味がある割には値動きも結局のところ2400円で止まってるからですね。明らかにもう対象外。これが人気化することは普通ありえない。川崎地質ですね。一株当たりの推移見たら非常にサプライズっぽい数字なんですよね。2日の日に業績見通し出してるけど、この数値よりもはるかに上回ってるから、かなり期待できそうな雰囲気は持ち合わせてるんですよね。株価に関しても、ここ、窓を埋めてしまったけど、まあ、戻り試してるような。で、1月に高値をつけて、同じようなところで、まあ、ダブルトップみたいな感じになって、まあ、三尊天井を目指しますかっていうことになるかもしれないけど、とりあえずは、この株価推移からすれば、基準線を上回っていこう、1週間近く、数日間揉み合って、再び上を試そうとしてるんで、この値動きは期待できるかなと、私は思います。ただ、出来高が5200なんで、本当に軽くやるかやらないかの程度に、とどめておくことが、この銘柄のですね、やるかやらないかについては、そういう判断された方がいいと思う。だから100株持つとか、もう本当に少ない株数で、ぼちぼちという域は過ぎないんで、株価に関しても、三尊天、トリプルトップになる可能性もあるし、まあ、その間の戻りも期待できるかもしれないけど、やっぱり限定的かなといった見方ですね。INE、これは一つ目の赤。これは株価の推移から見ての妙味があるんじゃないかなと思うんですけどね。窓を開けて業績見通しが発表されて株価が上昇し、ここですね。5月14日に資料が出て、そこから株価は上昇し、窓を開けて下値を着実に切り上げていると。5日移動平均線を下回ってはいるが、まあ週末の流れといったことを考えれば、再び切り返して動き出してくる可能性が高いと。まあ5日移動平均線のところをしっかり、守りきることがまず第一でありますが、週明け早々から5日移動平均線をしっかりと上回って推移し、直近の高値ですね、この付近を6550ですか。で、6550の、5830ですから。ですから、6250円超えですね。6250円を超えてくると、まあ、半値戻しが意識されて、さらなる戻りという形になるでしょうから、まあ、これは十分に期待できる。これは丸だと思います。ヘアケア関連は何かと上昇している銘柄も多いですので、まあ、そういった見方からも、期待できるんじゃないかなというふうに、考えております。この銘柄は丸。東証マザーズで、36倍っていうのは明らかに、割安でしょう。そういった点からも前向きに取ることはできるんじゃないかなと思います。もう一つ、まあ、超穴株になるんじゃないかなと思うんですけど、5699イボキンですね。今のちょっと流れにマッチしてますよね。まず、貴金属加工は取扱量が拡大。そして、産業廃棄物の自宅量が減るとは書いていますけど、今回の動向に関しては金属需要の需要拡大ですね。そして解体事業受注好調。だから、この内容とかなり一転してるんですよね。で、鉄スクラップ販売価格上昇でしょ。で、今、木材価格が上昇していて、それは住宅の素材の上昇ということなんですけど、鉄スクラップも少なからずそういったところに入るわけで、今の状況から考えれば、あのこのイボ金っていうのはちょっと注目していいんじゃないかなと思います。株価から見ても、ここですね、直近高値突破してきて、窓を開けて、さらに上値を追ってと、週末のこの値動きっていうのは、ある意味、
週末だから許せるようなローソク足であり、再び改めて切り返してとい、切り返して、先週末の高値更新という形になれば、この銘柄はさらに上を目指せるでしょう。理屈的にもファンダメンタルというところから見ても明らかに割安ですね。この割安でなおかつ高値を取るってことは上値余地があると見た買いが入っているという見方ができるのではないでしょうか。いわゆる、ミニマムトヨタみたいな感じですね。PR も配当性から見ても、とりあえず割安に見えて、なおかつ、業績の上振れ余地があると。それはもう本当に、ミニマムトヨタみたいなもんですよ。類とかいろんな業種は違うけど、この銘柄には注目していいのではないでしょうか。この銘柄は赤丸。それから、8日目ですね、8日目、6月8日、昨日配信されていた分、アフターコロナもしっかり稼ぐ内需5銘柄、クルーズ、なんで e コマースがそこで乗るのとは私は思ったんですけど、とりあえず1株当たりの利益からすればかなり、上振れが期待できるといった見方ですね。医療品以下は、目減りと出てますけど、検索対策効果で訪問者増と。ですから、リピート購入活発。これが材料視されていると。それと、ゲーム造成とも出てますんで、時代的、流れ的にも今の動きは、こういったところを背景としているものと。ただ、小型株で着実増益ということを期待するのもどうかなと思うし、私、売上高が減ってるのが何と言ってもちょっと、ここに行く必要ないなと。減収傾向にある流れを、とは私は思いましたけどね。この銘柄は取り上げるべきじゃないと思う。たとえ中身が改善、ファンダメンタルズが改善してるのを株価は交換して買うことはあんまりないからですね。それは戻りを試すといったことに過ぎないのであって、この株価から推移から見ても、ファンダメンタルズからすれば、このあたりの株価が精一杯だよねって言ってるようなもんだからですね、ここを上振れるような勢いがあってこそ初めてというふうに感じるし、思いますし、また直近の戻り歩調をたどっている流れと逆行している風な雰囲気からすれば、これはペケだと私は思います。3964オークネット、これ中古車ですね、これも。これも同じような考え方、アップルインターナショナルと。確かに1株当たりの利益の推移からすれば、堅調といったことはわかると思いますけど、ただ、小型株のそういったところにそれを求めてるのではなくて、やはりレーザーテックが上昇するというのは、さらなる成長とか、シェアがそれだけあるということを評価しているのであり、これがそこまでのシェアがあるとかないとか、この未来ラボと中古 EV バッテリーの再生流通事業の参入試合にってあるけど、これは具体的にその数値が現れてからでも私は遅くないと思います。したがってこの銘柄は、中古車の需要は私は一時的なものと見ていますので、結局それで売上が下がるとなれば話にならないから、この銘柄は他の銘柄取り上げるよりも他の銘柄取り上げるべきだと思います。だったら、この4286の私はレックスだと思いますけど、全部赤色にはできなかったんですけど、そこはちょっと私も見てて自信がなかった、これに関しては。偉そうに言うけど。ただ、内容はいいんですよね。この143円が予想されていて、2日の日に。今回出てるのもそれから上乗せした149円と。配当も増配見通しと。非常に、中身はいいんですが、鬼滅の刃の反動というわけじゃないけど、これをポジティブに受け止めることができるのかなどうかなといった点、それと最近株主優待に関して言うと、東京ガスとこれを比較するのもちょっとあれが類が違うけど、景気が良ければ反則プロモーションをするまでもないからですね。今、その反則プロモーションというのはコロナ禍であるからこそ、その反則プロモーションが生きたのであって、
人が戻るといったことを考えれば、ちょっとこのあたりについては、私は、まあ、株価の動向を見ながら、ちょっとやってみようか、やってみるかどうかというふうに考えておいた方がいいと思う。21倍、3.99倍、悪くはないんですが、まあ、この流れに沿って、ちゃんとこっちの上の方に行くのであれば、その流れがあっても、おかしくないかなと思うぐらいで、特にこの銘柄に、ポジティブなですね、見通しっていうのは、あのあまり、期待はちょっとしていません。はい。上がれば、そこからの、短期決戦でやるかやらないかという判断でいいのではないでしょうか。とりあえず、この部分だけには赤色入れてると思います。悪くはなさそうだけどなっていう。なんか上がったらやってちょうだいですね。8934、サンフロンティア不動産、3645ですかね、3465でしたかね、KI スター不動産の流れに乗ってというイメージで見たいんだけど、この銘柄はちょっとなんとなく、割安すぎるだけに、事業内容をちょっと調べてみました。ここ、ホテルの運営事業をちょっと見たんだけど、この辺りのホテル一通り見たけど、すべて2009ですね。だから、株価も伸び悩むのかなという感じで見ています。うん、ちょっと、そう、一通り見た限りでは、この辺りを積極的にやるようなものではないと、私はそういうふうに思っていますが、いかがでしょうかね。私はこの銘柄は、割安だけど、評価され、こういったいろんな事業、様々な事業を評価されていたら、この株価にとどまっていないですよ、実際。こんなところに。決算発表あたりして、これ下がってるわけでしょ確か。ですよね。5月12日以降ですよね。だから決算発表してこういう、これだけ割安で下がってるってことは、この銘柄に私は妙味はないと思う。ここに行く必要ない。上がったらそこから考えてってやつですね。まあ、割安な銘柄を拾いたいという観点であれば、そして、戻りを試すようなものを期待したいのであれば、それはそれでいいかもしれないけど、私はこの銘柄は、取り上げる必要はないと思っています。上がったらごめんなさい。私はない。9795ステップ。うん。あの、前後の内容を見たときに、ここに横浜攻略割、残りは川崎地区と言ってるけど、その割には大したことにはなってないなと思うんですよ。確かに、前後の四季報の22年9月期の121円、そして、2日の日に修正した際の132円、そして今回の133円と、まあ、さらに上振れて、この言葉通り独自増額といった言葉が似合うような業績推移ではあるんですが、今この時期にやる銘柄じゃないでしょう、これは。これは冬になってから考えた方がいいんじゃねってやつですね。株価推移に関しても、このあたり一進一退繰り返してる。しかも、たちが悪いのは1650円を、2度超えて、その日のうちに値を消してるという点が気に入らない。だから、これから考えれば、これが、飛躍的成長を遂げる、飛躍的成長を遂げるような株価推移にはならないと私は思う。だから下がった時のこの25日のところで買って、吹いたところで売るようなトレードを器用にやれるかどうかですね。出来高も13,600だったら、そのボックストレードもやる必要はないんじゃないかなと思います。この銘柄は内容は悪くないけど、ペケ。で、9日目。なんか明日の相場、まあ、今放送聞いてる時点では7日かもしれないんで、7日の相場を意識して6000番台をここで濃いく出してきたかと思って、6日の日の上昇をみんな描いてるんだろうなと思ったんですけど、まず電線はもう、
株価で129万ぐらいかかるわけでしょ。それやるんだったら他の銘柄をバラバラ買った方がまだいいと思うんですけどね。この銘柄ダメですよ。やっぱり、はい、これ、後でまた見ますけど、配当60円でしょ。え太陽油田も70円ですよ。これ一株当たりの利益。60から70ですよ。だったらこっちの方をやった方がまだマシじゃねえってやつですよ。しかも PR もこっちの方が明らかに割高だし、だって日本電産が比べなきゃいけないのは、同じ業種ではなくても、レーザーテックがじゃあなんで130倍でも買われるかですよ。これ50倍程度でとどまっていて、株価が一進一退繰り返してるわけでしょ。だとしたら、これ投資対象外ですよ。しかもトレンドラインを上回ってないですよね。上回ろうとできないですよね、上回ることが。トレンドラインっていうのはどういったのかというと、ちょっと待ってくださいね。あれ、あった。この直近の高値から引いた線ですね。これをトレンドラインと言うんですよ。で、いわゆる下降トレンドの中によってまだここから抜け出してないんですよね。じゃあちょっと先急ぐような感じで、じゃあこういう感じ、線引いた感じのトレンドラインをどの銘柄が上回ってきてるかというと、実は、オバラグループやったかな。このオバラグループがそれを突破してきてるんですよ。6877の。オバラグループは直近の高値からこのトレンド下降トレンドであったが、そのラインから抜け出してきてるんですよね、これ見ると。こういう感じで。だったらこっちを抜けてきてる方に、ちょっとやってみようかと思う人が増えるわけなんですよ。だから、この流れからすれば、こっちを買う、こっちの方がいいですよ。まだオバラグループの方が、先高感の方があると思う。だから今回は、そういったチャートのそのトレンドラインということから見れば、赤色にさせていただき、赤色としてピックアップさせていただきました。PR から見ても、まあ、15倍で買える余地あるし、これをレーザーテックのような相場になるとは思えないけど、じゃあ、比較感からすればこっち買った方がいいよねという、自動車関連であり、配当利回りが2.7%あり、選んでいいでしょうってやつですね。このあたり。ですから、ここには注目ですね。半導体向けとか、そういったあたりの、まあ、キャッチーな名前もあるし、ここが私はいいかなというふうに考えております。だからそういった意味では、一株、配当は電産と変わりがない。そして一株あたりの状況を見ても、小原グループよりは劣ってると。単純にですね。売上高を比較したら違うでしょ。そういう問題じゃないんですよ。そこじゃないのよ。だからちょっとこういった、そのチャートから考えても、実際じゃあこれが本当にいい銘柄として、機関投資家取り上げてたら、もっとここ上の方に行ってもおかしくないはずですけどね。もっと上があっておかしくないですよ、この銘柄。それがないんだから、取り上げる、あれでもないということですね。三井ハイテック。こっちの方がまだ期待できると思う。これですね。一株あたりの推移は、3月に発売された時は22年1月期69.8円でした。23年1月期ですね。22年1月期は98.8、に上方修正しています。そして今回のここ106.7ですね。98.8。だからさらに上振れてるんですよ。
で、23年1月期。だからもう、業績予想が、6月2日の内容よりもはるかに、はるかにというのは大げさだけど、しっかり上回ってるんですね。この銘柄を取り上げないわけにはいかないと。ただ、文字のところだ、見出しだけ赤色にさせていただいたのは、ちょっとまあ気になるというあれじゃないけど、こうですね。25日移動平均線、75日移動平均線に到達したところで2日間揉み合ってるんですよ、とりあえず。これ。ここですね。ちょっと待ってくださいね。ごめんなさい。75日回復したところで揉み合ってるから、上抜けたのを確認してから行ってもいいんじゃないという見方ですね。これ。ここですね。これ100日のところで揉み合ってるんですね。これ、ここですね。で、75日にしてみると、この75日のところでも株価は揉み合ってるんですよ。ってことは、明日の相場次第では下回ることもあるから、とりあえず雲の中に入ってさらに上を目指すような流れが確認できれば、この銘柄いけという、あの見方でもいいんじゃないかなと。だからそれまではちょっと明日の状況を見てという風な、判断にさせていただきたいなと思います。明日っていうのは、6月7日の、寄り付き以降の動向ですね。そこを重視したいなと思います。すでに買われてるっていう見方になるのか、もう一段期待できるっていう流れになるのかですね。トヨタですもんね。だから、スルーしちゃいかんのですよ。で、太陽誘電。迷うところなんですけどね。個人的には。癖は悪いからですね、太陽誘電は。その手かけづらさがたまに傷かなと思うんですけど。なんとかこのトレンドは頑張って回復させようというところに来てるんですよ。これに関しては。ここですね。だから、一歩間違って抜けてくると面白いのが実はこれなんですよね。太陽誘電なんですよね。だけど、まあ、壁は大きい、壁は、ハードルはいくつかあるから、そのハードル超えてから判断する方がいいと思う。抜けてきたら、この銘柄は、電産との配当の出る金額も変わらないわけだし、一株当たりの水準も変わらないわけだし、それで電産よりも株価が半分以下って言ったら、こっちの方を投資する方がリスク少ないんじゃないですか。同じ配当が出る金額に投資するんだったら、こっちの方がまだマシでしょ。だから私はこの銘柄は、電産との比較ではポジティブに見たい。ただ、やはり一目均衡表とかいろんな見ると、ここから上値抜けるか抜けないかはちょっとやっぱりやんなきゃ、見なきゃいけないところだから、抜けたら、短期トレード的にも、妙味は高まってくる可能性はあるんじゃないかなというふうに、考えております。で、最後にこれ。6999、こうは。これは赤色。やはり世界周級だから、油田に関しても世界上位なんですよね。やっぱり世界トップクラスのシェアを誇るのは、このボーナスシーズンだからこそちょっと許せる展開になるんじゃないかなというふうに、考えていますが、じゃあ、コアのチャート。うん、株価は平凡なんだけど、ボックス圏のような感じに見えるけど、でも高止まりしているという見方はできなくもないなと。で、チャート的に見れば、こういう感じ。この三角持ち合いから抜けるという形を作って、その上抜け、いかにも上抜けしそうって感じなんですよ。で、しかもチャート見ると、この100日上回ってるし、5日移動平均線のところキープできてるから、チャート的な妙味もこの銘柄はあると。あとは抜けてたらもう文句なしと思いますけど、業績推移からすれば、私はこの銘柄の方は赤色にしていいと思います。ちょっと私なりの、見方と考え方で、少しそのあたりばらつきがあるようには見えるかもしれませんが、このコアに関しては、一株当たりの利益、これ10%上乗せできそうだからですね。23年3月期100円予想でしょ。
で、こっちは91円でしょ。だから、さらに10%上乗せできるような予想ができそうってことは、この銘柄、かなり、注目ができるんじゃないかなというふうに、考えている。大幅増益どころじゃなくて、社債関連、そして世界首位級で、綺麗な水のところで作って、その生産の、多分、信頼性というのは相当高いものというふうに考えていいだろうし、この銘柄は私は買いじゃないかなと私は思います。だから小型の方が高値更新しやすい状況下で、出遅れっぽいようなものをあえていくつか出すとすれば、この銘柄がその類に入ってくると、期待したいんですけどね。ですから、今回は赤色の銘柄として、まず7日目は、7日目については、4933の INE ですね。これ、上抜けきた。ここが書いてたんですね、ここ。それから、イボ金。出来高は大したことないけど、でもこれは、この週末は許せる。そして、8日目はないんだけど、あえて出すなら4286のレッグス。まあ、この流れをこっちの方に期待できるというところですね。そして、9日目ですね。今日発表されたものとしては、まず1つ目が、6877の小原グループ。これはトレンドラインを抜けてきたから期待できそうだよと。注目の6000番台ですね。それから、6999コーア。この三角持ち合いから抜け出しそうで、その三角持ち合いの上の方に来ていると。この点に期待できそうと。そういった、それと最後にもう一つが、見出しだけ赤文字にした6966の三井ハイテク。これに関しては一目金こういう雲の中に入ってきたから、雲の中に完全にすっぽりと入って、こういう感じで抜けてくると面白いよというふうな感じで、見ておきたいと思います。他のピックアップしなかったのが悪いということではありませんので、太陽誘電とかですね。まあ、電産も、まあな内容は出してきていることだけは確かですし、社債関連の波に乗ることも十分に考えられるでしょうから。ただ、やはり、今の今週、S q とかそういったことを考えると、小回りの効く方がまだ、イメージとしては買いやすいかなというふうに、考えております。はいそれではですね、7日目から9日目の7日目、8日目、9日目の四季報イベントセミナーの動画に関しては以上となります。ご視聴いただきましてありがとうございました。それでは6月7日の朝からですね、今週のマーケット展望を動画で解説したいと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。